鳴子温泉、旅館菅原。開業してから150年になる、老舗の温泉旅館です。大浴場や露天風呂、リニューアル。無料の貸切風呂が4つある温泉パラダイス。現在は泊まりオンリーで、営業されてます。一人用の部屋でしたが、布団は自分で敷く形です。トイレは共用でしたが、洗面台、冷蔵庫はついていました。日帰り入浴の営業時間は10時半から17時まで。浴場1箇所の入浴料金は1人500円。潤いの湯は1人700円となります。男女別大浴場の潤いの湯。宿は古いのですが、結構いい値段のホテルの風呂レベル。しかも自家源泉で 100% 完全源泉かけ流し。しかもこの低温サウナは深夜も入れます。自家源泉で温めているからこその鳴子温泉の凄みです。この源泉かけ流しの温度管理システムは、草津温泉ホテル1位でも導入されている最新式の高価なシステムです。こちらは、美肌の黒湯と言われる露天風呂。泉質は、純純草泉。3つの自家源泉のうちの1つです。無味無臭の弱アルカリ泉。発配褐色で、濁りはほとんどありません。男女入れ替え時間があります。24時間、いつでもどこかのお風呂には入れるので、すごく贅沢です。内湯の貸し切り風呂が2つ。予約なし、無料で空いていればいつでも入れます。どこの風呂でも源泉 100% かけ流しで楽しめるデータ。お湯質はかなりツルツルでスベスベになります。こちらは露天風呂。天然かけ流しはどうしてもお湯の表面が赤くなるため、 T 字型のかきまで棒があります。一つの宿で3つの泉質、いろいろな湯船をゆっくり楽しめるため、リピーターが多く、口コミ評価の高い温泉宿です。蓮向かいにある菅原文献なる子さん、朝7時からの営業、おむすび定食があります。おにぎり定食の他にも、豚汁や角煮小鉢があり、美味しいと評判です。お米は一目もね、海苔は特上を使っており、こだわっています。広めの館内も見どころいっぱい。ただ、エレベーターはないので階段が大変です。館内はかなりレトロですが、トイレもリニューアルされ、Wi-Fi も早く、コスパがよくお得です。鳴子温泉の中で、メタ計算が 498.6mg と、最も高い数値のお風呂。時々青色になるこのお風呂は、菅原ブルーと言われています。お風呂はリニューアルされ、大変快適です。